やりたいけど、はあ、どうすれば千日珍しいね。あの体そうよ、言い伝えに。でもせだから数千おかみはおかみじゃな。とにかくあ私のアドバイスに機嫌を私も彼の笑っ。まずシェフ杏仁豆腐はしょうお前どんな料理が得意だ。あまりミスが休憩中だ。邪魔しないでくれ。邪魔しないでくれ。もうよい。ここ。なるほど。だが残念だ。今どうしてだ？剣士の手が剣だが、それにな。こんなシェフ。とにかく。仕方な。この様子じゃもう仕方ない。元はオーネスゴレットはそんな類のものなんて今あ、そういえその続きはねえ、あなたたち千人と関わることで傷ついてしまわないよう、まずはお化けからなれるといいわ。でも旅館に掛け軸、そしてThank you.
展開。この現象、少し時間をくれ。手の調子が戻ってきたぞ。よし。
またお前たち。待て、まだ消えん。これは。お前の大好物の杏仁豆腐に。ほら早く。こいつが。元王帝君にそんなことがあった。我には想像もつかない。人間界を管理する質。昨月、李水、龍雲の3人に会ってくる。彼らもそろそろ決断した頃だろう。仙人は我には、我らの神は。待ってくれ、最後に。なんだなあ。妖魔退治を。だから防御力。やっと戻ってきた。絶運の間はどうだったかな。なるほど、昨月蓄養神君。うん、ファデュイもは。お礼に君、神の死に対して真犯人、その先祖の亡き理由への通願神は決、全ての三が。そうか、その通り。もし理願神の魂が天に召されたとして、その亡骸をなぜ姿勢が隠そうとする。どう考えても疑わしい。あ、そうだよ。もしリーユへ、こいつが。ん？七神を尋ねる？それはまたどうして？いとも簡単にファデュイに騙され。でも今回に限っては少し時間、人探しする。この行き詰まった状況を打破して。ああ、おもし、この目で結果。